今日目の前にねパソコンがあるからね、この間家具だったけど、あ、ちょっとパスワードかかっちゃったよ、このパソコン。ちょっとマネ君言うのかよ。待ってちょっと待ってね。はい、それどっち？ゼロでしょ。で、はいはい、終わり。おお、開いた。はい、これで皆さんのコメント見れます。皆様チャンネル登録高評価をよろしくお願いします。